受験生のガチでしんどい瞬間を教えてください。おー、先読みしておきたい派なので、そしたら3つ教えます。ちなみに閲覧注意です。1つ目、夏明けの模試でいい判定。どっかの動画で模試の成績は気にしなくていい的なこと言ったけど、これは机上の話であって、本人が受けるダメージとはまた別の話です。いくら気にしなくていいと言われても本気で挑戦してるんだから、そりゃメンタルきます。実際夏休み明けに判定食らって、夏休みの努力は何だったんだって自分を全否定。お先真っ暗オーラを漂わせてる受験生を何人も見ました。2つ目、志望校選択の時に親担任と揉める。これもあるね。しっかり順調に成績上がって、あなたなら問題ないよって言ってくれれば丸く収まるんだけど、実際問題揉めます。直前成績が足りてなければ、当然ながら志望校にランク下の大学を勧められたり、行く気が全くない大学を受けるように迫られます。これ結構しんどいです。3つ目、不合格を悟った時。やっぱり最後はこれ、交通テストで動け、全く合格最低点届け配がない、本番の手応えが1ミリもない、例えばそんなシチュエーションです。僕も何度も経験したけど本当にしんどいです。ただ真面目な話、間違いなく一つ言えることは、本気で努力した人間にしか味わえない感情だっていうこと。この10代の間にそんな経験ができたこと自体に計り知れない価値があると僕は思います。なんかしんみりした空気になっちゃったけど、ちなみにもし志望校が現実的かどうか知りたい人がいたら、こちらでリアルな合格可能性を忖度なしで診断してます。30秒で申し込めて完全無料なので、興味あればぜひ詳細はコメント欄から。